タビューです。今日のヒーローは勝利の立役者のお二人、ラのヒーロー、レアード選手、そして太田大志選手です。まずはレアード選手、ナイスバッティングでした。ありがとうございます。2回のあの場面を振り返っていただきたいんですが、3点を追っての攻撃でした。どんな思いを持って打席に入りましたか？It was still early. You know, it was a lot of game to be played, and I just wanted to have a good bat and get our momentum back on our side. まあまだまだ試合の序盤だったので、ここでとにかく、いい打席を、まあ、こなして、まあ、しっかり、塁に出れたらなと思いながら打席に入りました。それにしましても会心の当たりだったと思うんですが、感触はいかがでしたか？そうですね。No, it definitely felt great. You know, I was just happy to have a good at bat, get us on the board, and like I said, spark the team. そうですね。まあ、最高の感触でしたし、それでチームの勢いがつけられたかなと思います。そして次の打席では走者一掃のタイムリーツーベースとなりました。あの打席はどんな思いを持って打席に立ちましたか？そうですね。same thing. You know, I was just looking for a pitch up in the zone or just a good pitch I can put a good swing on, and you know, I was just happy I was able to come through. そうですね。まあ、あの場面ではとにかく打てる球を探していたので、しっかり甘いところにボールが来て、点が入ってよかったです。さあ、レアード選手は5月だけで9本のホームランアーチをたくさんかけていますけれども、今状態かなり上がってきてるんじゃないですか？ Yeah, I feel pretty good. I don't know what it is with May, but it's my lucky month, so hopefully I can just keep it going. 自分でも分かんないんですけど、5月は、すこぶる調子がいいので、これを続けていけたらなと思います。それでは続いて太田選手にお話を伺っていきます。まず太田選手、ナイスバッティングでした。ありがとうございます。3回レアード選手がランナーを返した後の打席でした。どんな思いを持って打席に入りましたか？すごくいい流れで、打席に入れましたし、中津さんの激走もありましたし、とにかく自分は流れに乗ったまま打てることができたので良かったです。インコースの難しいボールにも見えたんですけれども、感触の方はいかがでしたか？そうですね、はい、入ってくれて本当に良かったです。今日試合前に太田選手に話を聞きますと、今日はいいピッチャーなのでワンスイングで決めますという話もありました。まさにその通りになりましたね。そうですね、はい、そうです。さあ、ビジターで、まあ、連敗をして帰ってまいりました。この札幌での歓声、太田選手にはどのように聞こえてますか？いつも心強く感じてます。いつもありがとうございます。これでホークスとの3連戦カードの頭を取りました。明日からに向けて力強いメッセージよろしくお願いいたします。とにかく、全員勝ちに向かって、毎日戦ってます。明日もご声援お願いします。それではレアル選手お願いします。北海道大出身ファイター、最高最高最高。そして今ベンチから何かサインが送られてきました。太田選手、それではマイクを渡しますので最後締めていただいてもよろしいですか？わかりました、いきます。ファイターズ最高。今日のヒーロー太田選手、そしてレアード選手でした。レアードホームラン。
10回転10回転